いや、バッテリあ、全然余裕すぐ作れんじゃん。マジーは本当に失礼。ブレスユかわいい。ーかわいい。ブレスユーとは。なんかブレスユーって言うんじゃないのとは言ってたやん。あー、くしゃみ助かるみたいなね。あ、そうそうそう。はいはいあ、ドアもう一個設置できるで。いったいー。たストーリー進めるために。いたなんここどこなんで臭いのだけでさ、うえーって言うの